ポスターはどこなんでしょうね。初めての一人旅を人は一生忘れないだそうです。いいですね。高崎リーチ到着。高崎です。ただいまの時刻は6時9分です。列車は時刻通りに運転しております。あと20分ほどで大宮に着きます。大宮で降りるお客様、お目覚めになりましてそろそろお支度ください。なお、お先を離れる際は現金商品はお持ちください。あと20分ほどで大宮に着きます。大宮6時29分、終点の上野には6時58分に到着いたします。ご乗車ありがとうございました。あと5分ほどで終点の上野に到着いたします。ご利用際は忘れ物ございませんようお支度をしてお待ちください。13番線に着きます。お入りは右側です。上野側のお乗り換えのご案内いたします。常磐線特急濡れ新消し5号高橋行きは16番線から新30分です。特急線新北4 5号高萩行きは16番線から新30分です。普通列車の立田行きは9番線から新3分です。普通列車の立田行きは9番線から新3分です。その後の立田行きも9番線から新30分です。トイレまでの快速電車は11番、12番線。トイレまでの快速電車は11番、12番線です。寝台特急はこのご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。
まもなく終点の上野です。5番線に行きます。こんにちは、右側です。推進回送まもなく発車です。13番線から13番線回送列車発車いたします。ご注意ください。13番線回送列車の発車です。